はい、どうもみなさん、こんにちは。山猿です。というわけでね、今回126初期の気違い、壁、やっていきたいなと思います。ちょっとね、最長生存時間が12分25秒ってあるんですけど、ちょっとね、やったんですけど、まあ、実は動画を撮ってたんですけど、普通に負けたので、マスター病んでいきます。ちょっとね、動画撮ってたんですけど、コモンで撮ってたんですよ。まあ、原点回帰ということでね、まあ、マスター病を、まあ、もう最近はもうひたすら使ってるんで、まあ、ちょっとね、コモン君使ってね、やっていこうかなって思ったんですけどね、なんと、ちょっと先に言うわ。はい、イーター襲来ってことでね、一定時間が経過するたびに周囲の経験値を吸収する特殊なモンスター、イーターが出現しますってことで、こいつが、まあ厄介です。なんか紫のなんか円、まあ、無料空床みたいな、やつ使ってる、まあ、敵が出てきてですね。まあ、イータは地上の経験値と磁石で引き寄せられた経験値も吸収するということでね。めっちゃ厄介なんですよ、こいつ。イータは一定時間、一定時間現れた後消滅します。消滅すると吸収された経験値もイータと共に消えますってことで。で、一応まあ、消える前に倒すと、その、吸収した経験値っていうのは全部ね、またばらまいてくれるらしいんですけど、もうこいつがね、まあ、厄介、本当に。あ、でかい。ね、コモンでちょっとね、無理だったんで、さすがにちょっと勝てなかった。えい。くない。なので、ちょっとね、今回は、ガチでいく。これは負けたくない。うん。混沌の剣で行ったんですよ。混沌の剣で。混沌の剣で行ったんですけど、まあ、ちょっとね、まあ、いろいろとね、経験値吸収がちょっとね、鬱陶しかったんで、もう区内で、とっとと敵倒そうかなっていう。コンタンです。こいつですね。この紫みたいなやつ。紫色のなんかオーラまとったやつですね。こいつがマジで、普通に腹が立ちました。あとね、BGM がね、すごい、ちょっと不気味な感じで、ちょっと怖いですね。まあ、ボス戦に関しては、まあ、ボス戦にまでやったんですけど、そんな強くはなかった感じ、イメージがあったので、まあ、普通に行けば多分普通に倒せるかなっていう感じですね。まあ、あとは経験値をどんだけ吸収されてしまうかですね。そこが問題です。もう吸収がほんと鬱陶しい。こいつほんとマジで。雑魚的、おっとなんだ、今経験値消えなかった今。いや、雑魚的嫌いランキング、これ更新されるよ、ワンチャン。経験値吸収はちょっとね、今までにないパターンだから、ちょっとね、目新しいっちゃ目新しいですね。まあ、確かに経験値ないとやっていけないもんね、こんなんで。OK、はい、勝負。前半はまだいいんですけど、やっぱ後半になればなるほど、やっぱきついね。敵倒しても、その敵の経験値をこいつらがもうどんどん持ってっちゃうから、でもこいつらを倒そうと思っても、なんか周りに雑魚敵大量にいすぎて、倒せないっていうパターンがあるんですよ。それがちょっと厄介ですね。見つけたらもうすぐ倒さないといけないんですけど、それができないんですよね、後半。なんだかんだ経験値持ってってんだよな、こいつら。で、ドローンが来ない、嘘だ。ドリアンは来るくせにドローンが全然来ない。うわー、消えた、最悪。ちょっと待って。3でしょ ?2 でしょ?あー、もう取っちゃっていいかな。もう取っちゃうわ、もう。で、3つ以上ね、来るの願い1個なんだよね。うん、1個なんですよ、実は。来ること願うしかないんだけど、3つ以上。もう経験値が足りない分、もう宝箱で、頑張ってね、頑張るっていうか、まあ、運次第なんですけど、もうやるしかないんだけど、それ来ないとちょっときついね。さあ、勝風で、こういうのね、こういうやつら、まあ、一直線にしかこいつら動かないんで、まだいいんですけど、うわー、はい、弾薬推進機。あー、ちょっとこれ、ボス戦は、区内、手裏剣にはなんないかな。ちょっと厳しいですね。来たー、よかったー、よかったー、来てくれたー、うれちー。ちょっとね、ボス戦までにちょっと区内攻めて、星4にしたいんですけどね、来ないですね。そもそもやっぱね、経験値取れないから、ランクがね、レベルが上がりづらいんだよね。だからね、10分ぐらいでね、レベル21とかだったんですよ、僕。前やった時は。やばくないですか?普通30くらいまで行くじゃないですか?もう10分経ってたら。
行かないんだよ。21っていうのはちょっとびっくりした俺は。ええー、と思って、こんなレベル上がんないもんな。だってあれですよ、あのボス2の状態で赤い星のやつ1個もなかったんですよ。やばくないですか。あー、これは微妙だな。微妙ですねこれは。あー、倒して、はい、来なかったね。オッケーオッケーオッケー、はい。弱いといえど、なんかね、銃乱射してくる系なんで、こいつら。これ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 。キラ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 。嫌いです。あなたのことが嫌いです、僕は。やめてー。やめてほしいなー。その銃弾ぶっ放すのやめてほしいなー。ぶっぱ、あー、はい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 。はい、死んでしまった私。やってしまった、これは。これはやってしまった、普通に。あんまりよろしくないやつですね。せめてね、ボス2までにはね、あの、せめて、区内を手裏剣に変えたい、本当に。OK。これ一旦取らない。磁石だけ取ります。磁石だけ取って、あいつらが来る前に取っちゃう、先に。ドローン取って。なんだよね、こうなんだよね、そうなんですよね。そういうことなんですよね。クネが来ねえんだよね、クネが。よし、来た、オッケー。はい、はい、クナイ取ります。でかい。いや、ここで手裏剣になるのでかい、マジで。さっき、やっぱね、手裏剣はでかい、やっぱり。こういうことができるから、手裏剣はいいんですよ。ただ、手裏剣だけじゃねえ。せめて、もう一個なんか赤星にしたいんだよね。もう一個ね。いいね、勝負ができそうですね、これは。烈陽章にできそうですよ、これは。いいよいいよ。あー、さっきとやっぱ全然違うわ。やっぱ、クナイ強え。クナイが強えわ、やはり。絶対こいつらいっぱい取ってるもん。逃げんな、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 よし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 。まだドローン黒い。まだ2なの、これ。あんまり動かない方がいいのかな。動きすぎちゃうと、なんか経験値どんどん持ってかれる感じするんだよね。うわー、いっぱい経験値あったー。もう絶対動かない方がいい気する、これ。あー、やっぱ動かない方がいい気する。あんまり動かない方がいいわ、これ。はい、烈陽章来たー。いや、今、だいぶ順調ですよ、これ。さっきとは比べ物になんないぐらい順調だ、これ。やっぱ棒、いや、これだな。ちょっと、一旦こっちだな。一旦こっちだ。ドローン。雑魚戦はもうこっちっすね。五体神器。なんだっけ、五体神器だっけ、あったっけ。いいね、いいね、いいね、いいね。これ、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 これがしたかった、これがしたかった。はい、もう磁石取っちゃう。もう経験値取られるぐらいだったらもう取っちゃうわ、もう。いや、これちょっとめんどくさいねー、これー。もうさっきとやっぱ全然違う。もう レベルが今326だ。あ、全然違う、全然違う。うわー、いっぱい持ってた、こいつ。隠し持ってやがった、俺の経験値。いや、これはさっきまでとはもう全然違うわ。動画界の僕とはもう全然違う、これは。もうさすが、さすが俺。一回やったら学ぶんです、僕は。取っちゃうか、はい。磁石で取っちゃって、今のうちに。あいつらが出てきてない間に取っちゃった方がいいね。オッケーオッケー、3つ以上。うわー、でかい。もうやばい。そうだ、ちょっとね、お話変わるんですけど、ちょっとね、年末年始、僕ね、12月30日から1月3日ぐらいまでね、ちょっと僕、旅行に行くので、撮影ができなくなってしまうんですよ。なので、ただ、ダダサバイバーの、なんか、動画をため撮りっていうのもなーっていうふうに思ったので、ちょっとなんか、違うゲームをね、取りためしようかなーって思ってるんですけど、ちょっと僕が今考えてるのは、スプラトゥーンか、マインクラフトか、マインクラフトはねえか、うん。か、あとホラーゲームなんかちょっとやろうかなーって思ってるよ。ちょっと、はい、磁石取って、っていう風にちょっと考えてているんですけど、なんか、やってほしい、なんか、ゲームとかあります？まあ、ないんだったらないんですけど、ちょっとダダサバ以外でちょっとなんか取りためなんかしようかなーって、多分僕的にはホラーゲームがいいから、おお、ここでかい！ホラーゲームしようかなって思ってるんですけど、ただ僕ね、ホラーゲーム本当に苦手なので、ワンチャン途中で離脱する可能性があるんですよね。まあ、なので、あ、おっと、はい、こっちにしといて、どうしようかなっていうふうに考えてますね。なんか、もしよかったらコメント欄でこれやってとかあったら教えてください。なかったら多分ホラーゲームする。5日間ホラーゲームするから。いや、これで一旦、まあまあ、盤石ではないでしょうかね。よっぽど、イーターやれるんじゃねっていう。イーターが消滅するまでに多分倒せるとは思うんですけど。はい、取っちゃう。はい、ホイッスルショッツ。めっちゃ磁石あるな。
磁石の出現率上がってるこれ。いやー、さっきと全然違う。さっきと全然違うわ、マジでこれ。ま、やっぱマスターヤンが強いんだなーっていうのは思いましたね。ステータス的にはね、僕あのマスターヤンもね、コモン君もね、そんな変わんないんですよ。やっぱ固有スキルが強すぎるんだな、マスターヤンは。経験値泥棒だからな、こいつら。経験値泥棒、ついに出てきたか。まあ、でも確かに、経験値泥棒は面白いですよね。なんか盗んでくみたいな。なんかアイテム盗んでくとかやつも出てきそうですね。ちょっとやばいか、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 逃げまーす。フィット、うわー、ちょっと待って、これでもフィットネスガイドしかないよな、安牌なのが。はい、フィットネスガイド取っといて。磁石どっかないか、あったー、磁石あったー。はいはい、吸収吸収吸収。うわ、マジでレベル上がんないの。あ、さっきよりはもう確実に、生き延びてる。さあ、ワンちゃん死にかけてるが、なんとか反転術式で、持ちこたえている。ワンちゃん、ワンちゃんが死んだ。あぶねえ。生き返った、よかった。いや、勝ったな、これは絶対に。さあ、誰だ、お前か。え、お前なの。弱いじゃん。弱いじゃん、君。え、君が最後なの。なんか君が最後なことよくあるけど、大丈夫それ。攻撃力も低いし。弱っ。なんだ、最後お前かよ。よし、オッケー。15,816。おー、でも破壊者も結構頑張るね。烈陽章に。あ、でも烈陽章途中まであれだったもんね。5体神器だったもんね。まあまあまあ、強い強い。うんうん、なかなかいい、いいやつでしたね。はい、というわけで126いきましたね。まあ、区内、てかマスターヤン強すぎるわ。オッケーオッケー。はい、マスターヤンが強すぎましたね、とりあえず。いやー、なんかマスターヤン使いまくってるから、なんかちょっとねーって感じはす。まあいいんですけどね。じゃあ次回はちょっとマスターやんじゃないやつでね、勝ちたいなと思いますのでね。よろしくお願いします。というわけでご視聴ありがとうございました。さよなら。バイバイ。